なんかさ、みくるさんもなんか昔なんかナイトルーティーン撮ったやん。あ、そうその時でもなんかこんなシャンプー使うだよな。そう、ワルコムのシャンプー使っとったな、みくるさんも。やっぱな、僕ら弟子だから同じ道通るんかもしれないですね、こういうのは。じゃあせっかくだから紹介しますね。おお、お願いします。バルコムさんって、はい、メンズスキンケア売上ナンバーワンの会社で、おお、でそのバルコムさんが開発したスキンケアの発想を取り込んだシャンプーらしいんですよ、はい、あ、なるほど、じゃあ美容系なんですね。そうそうそう、まあメンズスキンケア売上ナンバーワンって言うんですよ。使用感とか匂いもいい感じで、はい、使わせてもらってます、うん、確かにいいのしたもんな、めっちゃ、まあ、バルコムさんによるとなんか髪のケアってなんか基本はなんか頭髪と合わせて頭皮の良好をしないとなんか頭皮環境が悪くなって、うん、で肌トラブルにつながる可能性があるのでなんかヘアケア製品選びが大切らしいです。ああ、なるほどね。だからそれ僕にも欲しいですけどね。確かにヒロヤ君の分しかないんですけど。ああ、じゃあもらってきました。いやいや、ヒロヤ君代わりに。いやで、このシャンプーは、はいはいはい、頭皮と頭髪を両方ケアしてくるらしいんですよ。ああ、なるほどなるほど。そう。それはありがたいな、これ。確かになあ。ちなみに、うん、このザ・シャンプーは世界最大級の美容展示会でグランプリ受賞してるんで。ああ、じゃあもう結構有名なやつなんですね、これ。うん、まあでもこれ結構見たことあるけどな。ああ、なるほどね、うん、俺みくるさんのおかげで初めて知った。ああ、俺も入りはそこやな。ああ、なるほどね。